どうすんだよこれ。落ち着いて。手足を広げたら落下速度を抑えられる。飛行機の破片危な。破片を掴んで空気抵抗が増えて地面にぶつかった時と衝撃を分散できるから。あとは落ちる場所次第。水の上なら助かりそうだな。いくら水でもこの高さだとコンクリートの上に落ちるようなものだよ。そうなの？落ちるならあっちの森の方がまだマシだけど、この距離じゃ。ごめんアキくん、もうこれ以上策がない。何してるの？森んとこまで移動する。そんな無茶な。俺ならいける。助かった。アキくんの身体能力が怖いよ。